楽しいだけのお話で心に残っているものは何？嬉しいだけのお話で思い出せるものは何？ほら、よく考えて。印象に残るお話には必ず悲しい要素があったでしょ？私は人より探求心が強いらしくて、昔からヘンリーおじさんとエムおばさんには苦笑いされてましたっけ。でも不思議なものを見たら誰しも調べたくなるでしょ？